SOLAです。ありがとうございます。今日はですね、12月に続いて、白沢さんどこにいたかな？いた。そうジャズフェスでね、見つけてくださって、12月にお声掛けいただいて、今日もお声掛けいただきありがとうございます。ですごいね、前のバンドがさ素敵すぎて、なんかどうしようと思いながらドキドキしたよね、みんなね。毎回ね、前回もそうだったけど、そう前回もそうでバンドメンバー伸びすぎるっていうねことがあったんですけど、で今日はちょっと流れにも慣れてきて、だいぶいい感じに持っていけるといいなと思っています。でそうですね、この後はちょっと最初の曲はハローワールドっていう曲をお届けしました。ちょっと明るいねポップな感じで、その次はナイチンゲール症候群という曲で、ちょっとこのライブハウスに出るってなって、ちょっとライブハウスを調べて曲を選んでる時に、あれなんかこの曲すごい合うんじゃないってなって、ちょっとなんだろうな、空の中では曲調が違うんですけど、今回ちょっとやってみようかなと思って、だいぶしっくりいきました。だいぶねでここからだいぶジャンルが変わるので、こういうバンドじゃないんですよレアな曲をさっきやりました。じゃあちょっと続けて
続けてじゃない、ちょっとまた一曲一曲ちょっとね、前回同様休憩しながらになりますが、ね、話を入れながらいきたいと思います。じゃあ、はい、じゃあ次はピリカピリカピリカというアイヌのダンスの曲をお届けしたいと思います。今日実はメンバーが前回ね10人いたと思うんですけど、今日1人いなくて、ね、お仕事でちょっと出れなくなっちゃったんですね、この辺に。前回見た人、はい、すごいいましたよね。いましたよね。そういないから私がね代わりに MC しなきゃいけなくて、そう面白いからね。いるんですけど今日ちょっと仕事で来れなくて、であとドラムがね今日サポートで来てくれました。及川くんです。なんか宣伝ある？ライブとかなんかサポートしますとか何でも。何でもやります。そう1週間前にお願いして今日やって叩いてくれました。曲も初めて渡してびっくりだよね。はじめまして、及川と申します。よろしくお願いします。今日特に告知というわけでもないんですけど、僕バンドやっててまして、ちょっとポップスのバンドなんですけど、羊が眠る夜にというバンドをやってます。ぜひ YouTube のチャンネル登録、再生、グッドボタンお願いします。すいません、ちょっとこの場ですいません。ありがとうございます。
羊が眠る夜に覚えて、はい、もう今すぐここちょっと電波がねあれなんでね覚えて外出てから検索して登録してください。じゃあ次の曲いきます。そう忘れてた。今やってる曲全部オリジナルの曲でやっています。なんかね当たり前に知ってるかのように今ずっと紹介してたけどオリジナルの曲で作ってやってます。で次はそうね、ちょっとタイトルがねなんかね毎回タイトルが癖強いのよね。そう次はサイクリング浄土という曲をやります。ちょっとイメージしてみてください。どんな曲が出てくるかイメージしながら聴いてみてください。
がとうございます。どうでした？イメージと合ってました？合ってた人？なんか違うなって人。ありがとうございます。率直な意見を貴重だね。なんか CD でそうタイトル並べるとさ、結構びっくりするんだよ。なんかタイトルがちょっと奇抜すぎてこのバンド大丈夫なのかなって思われそうな気がして、ね、ちょっとギャップが心配になるよね。ちょっと心配になる。やってる方は慣れちゃってるんだけど。そうね。とりあえずワード入れていただいて、そのイメージが効いていくうちにサイクリング場できてもらえれば。ピリカピリカピリカ。可愛い可愛い可愛いって意味なんだってね。初めて知った。知らないこと多いね。ね。メンバーですらこの手柄ですいません。そうじゃあちょっとここでメンバーのあれ宣伝を。そう。どうぞ。アルトサックスのロンです。実は私西国分寺で居酒屋を経営しておりまして、大きい病院の近くなんですけど、近くにいらっしゃった際はぜひお酒を飲みに来ていただけると嬉しいです。お店の名前と何がおすすめ？トンテキ居酒屋結び、結婚式の決意した文字で結び、看板にでっかい豚のロゴがあるんで、近くに来た際は豚探してみてください。何がおすすめ？三重県の出身で四日市の名物のトンテキをメインで出してます。下に名付けたい方ぜひいらしてください。今日何仕入れ？今日なんか朝仕入れてきたんですか？そう、いろいろ来週からメニュー変えようと思って生牡蠣が食べれるようになりましたので、皆さんぜひ食べに来てください。すっごいご飯美味しいし、子供向けの料理も作ってくれて、子供も入れる貴重な居酒屋です。ぜひぜひ近くに行ったら行ってみてください。じゃあ次の曲は雨札恋恋という曲をお届けします。「
での最速だったね。すごいね、でもいいね、この速さ。なんかちょっと気に入っちゃった。そして次最後の曲なんですけど、その前にちょっと宣伝をさせてもらおうかな。次ライブが決まりました。先週ちょうどまた池袋ジャズフェスに出ることになりました。イエーイ。応募制で受かりました、落ちましたが来るんですよ。なかなかね、3月31日が毎年すごいドキドキで、ウェブになんかお知らせが来るわけじゃなくて、ウェブにバンド名が載ってるだけっていうのを探すみたいな。ね、合格発表だね。合格、本当毎回ジャズフェスの結果来る時が本当にもうなんか受験勉強の後みたいな感じですごいドキドキで、今年も無事出れることになって、5月の17土曜日11時から池袋西口駅前広場っていう今なんもない広場なんですけど、そこにステージができて、で無料で見に来れるので、ぜひ見に来てください。あともう一つは、結構ね、バンド今17年目やってて、去年ちょうどね、久々に CD を作って、去年かな、そして12月から販売してて、で今日持ってきたので、ぜひ今日やった曲もいっぱい入ってるので、気に入っていただいた方、家でも聴きたいなっていう方は、あとどんな曲のタイトルがあるんだろうとかね、思った方、ぜひ声かけてください。入り口の方で、これライブ終わった後にいるのでぜひ声かけてください。よろしくお願いします。そうね。はい。じゃあ最後の曲をお届けしたいと思います。じゃあ最後は密漁という曲をお届けします。
とうございます。ちょっと早めにもうはけもしないけどじゃあそうね、時間もやっちゃおうかな。ありがとうございます。前回何の準備もしてなくて、そう、何の準備、そうだね、ちょっとだけ準備しようかな。まだ終わってない。やるようちの子です、うちの子そうね、前回ちょっとやってないので、皆さんでちょっとね、皆さん YMCA って知ってますみたいなやつで、バンド名SOLAっていうので、どっちが右手上げっぱなしでいきますよ。はい、SOLA 右手上げっぱなし SOLA SOLAってやりますよ。右手これ上げっぱなしだけ覚えておいてもらえば、なんかこうなる人結構いるので途中でやる場所があるので、ぜひ一緒にやってみてください。じゃあ最後の曲いきます。ありがとうございました。SOLAのリズムです。
終わったよ。ありがとうございます。